おはようございます。おはようございますっていうか、実はもう夕方近くなんですけれども、お疲れ様です。加藤です。マレー半島を縦断してラオスからシンガポールまで行こうとしている旅も今日で5日目になりました。僕はですね、昨日からこのホテルに滞在してます。すごいいいホテルでして、マリオットのホイヒにある、リゾートホテルですね。昨日、正確には一昨日の夜ラオスのビエンチャンを出て、昨日バンコクに着きました。でバンコクに着いて、そこから3時間半、南下して、いわゆるタイランド湾側を向いている、タイ有数のですねリゾート地の、ホイヒに着いております。めちゃくちゃ居心地が良くてですね、気持ちよくて海辺でですね、ビーチサイドで最初仕事してたんですけど、めっちゃ寝ちゃったりして気づいたら夕方になっちゃいました今回3週間かけてですね、ラオスからシンガポールまで行く、しかも鉄道で行くっていう計画ですけれども、そうすごいここが気持ちよくてですね、さっきもそこで寝転びながら仕事したりずっと打ち合わせしてたんですけど、この3週間の旅の中で本当にリゾートらしいリゾート地に、宿泊するっていうのはこのホテルだけです。それ以外はもうなんか、観光地だけどここまでビーチリゾートみたいな感じのところに、泊まる予定は全然ないですね。いやここすごいいい感じのホテルでしてね、駅からすごい近いです。歩いて15分ぐらいかかっちゃいますけど、当然車だと5分ぐらいで着けるようないい場所ですね。今日は本当はなんかこの辺りになんかすごい有名な洞窟があったり、高台の上にお寺があったり、なんか有名な猿山があったりするみたいなんで、行ってみようかなと思ったんですよいやでもなんかですね、意外と仕事が溜まってて打ち合わせもしなきゃいけなかったり、なんとなくだらけてしまってですね、もう行かなくていいかなという気持ちになっちゃいましたそんなになんか真剣に見に行かなきゃいけないものでもないような気がして、このホテル内でずっとだらだら過ごしております。なんかこういうプールがですねずっとつながっていたり、こういうなんか子供用のですねなんかちょっと遊ぶような、プールがあったりする感じですね。プールは多分5、6個あると思います。でレストランも多分4か5個ぐらい、バーも含めると多分5個かなあると思います。昨日の夜僕はそこのうちの一つに行ってみたんですけどね、こういう感じですごい気持ちがいいエリアです。で向こうの方はもう海ですね。これすごいいい感じのシーフードとかのバーベキューが食べられるレストランです。こっちが海なんですけど、海もすごくいい感じです。今そこにシェフの方々がいますけど、これから海辺でバーベキューとかするみたいですね。ある程度の金額出すとそのバーベキューに参加していろいろ食べられると、そういう感じになってます。いやこういう感じですね。すごいいいです。いやあっちの方にですねマッサージショップが出てて、さっきそこでマッサージを受けてました。意外とですね1時間300バーツなんで、街中と全然変わらない金額でビーチ沿いで海のなんか波音を聞きながらマッサージを受けられるって感じですね。でこれが有名な
ホアヒンのビーチです。これ日本語だとホアヒンってカタカナで書いてあるんですけど、英語だとなんかちょっとホアヒンとか書いてあったりして、どっちの発音が正しいのか僕よくわかんないんですよね。なぜこういう風に発音が全然違うのか。久しぶりにめちゃくちゃリゾートって感じのところでリゾートしてるんですけど、なんで僕はこんなところに一人でいるんだって感じですね。いや、一人でいても十分リラックスできるんですけど、一人で来てるやつ他にいないっすね。別に他人の目なんかどうでもいいんですけど、やっぱり家族で来たり夫婦で来たりするような場所なんだろうな、ここはって感じですね。いやー、でもすごい心が洗われます。たまにはこういうリゾート地に来てゆっくりするのもいいですね。明日は夕方ってか7時50分か、夜の便でタイの最南部、ここのハジャイっていう場所に行きます。ハジャイは南部の一番でかい都市で、昔ハジャイ王国っていうイスラム系の王国があった場所ですね。そこをタイが攻めていって、今タイ領土になってますけど、分離独立派がいて結構まだ今でも独立運動でテロが起こったりするような場所です。最近は聞かないですけどね。10年ぐらい前だと本当になんかミサイルぶっ放してなんか炎上してますとか、なんかそんなのが世界的にニュースになったりしてましたけど、そういう場所に行きます。最近は全然聞かないんで、多分多少なりとも安定はしてるんでしょうけど。でそのハジャイからもう1時間も下に行くとマレーシアに着く、そういう形ですね。ハジャイまでは寝台特急で行くんで、結構距離を行く予定ではあります。いやー、それにしても今日どうしようかなって感じですね。本当に朝からだらだら海入ったりプール入ったり仕事したりしてたら一日が終わっちゃいました。すごい脱足なんですけど、僕なんか別の動画でも話した気がするんですけど、なんか2020年にコロナになった時に、僕ちょうどそのタイミングから大学院に入って経営学をやってたんですよね。で修士論文をグローバルなリモートワークで書いたんですけど、こんなタイの地方のリゾート地に行って世界中の人と打ち合わせしながら仕事が進んでいくって、本当になんかコロナ前と後で世の中すごく変わったなと思いますね。もっともっと世の中普通にこういう風に進化していくんだろうなと思うと、旅をしながら仕事するっていうのもとても一般的になればいいなというふうに思ってますいいや、もうちょっとゆっくりしたいと思います。なんかホテルでずっとビーチ眺めながら仕事してるのもちょっともったいないかなと思って、ホアヒンのナイトマーケットに来てみました。なんかタイのあれですね、地方都市の割にはすごく栄えてる感じがして楽しいですね。でもやっぱりすごい特徴的なのが、お客さんが外国人が多いですね。欧米系の白人の方がすごく多いです。あと一つちょっと印象的なのがあれですね、欧米系の方も年齢が高い人が多いですね。この街はちょっと時間に余裕ができて、タイとか回りたいみたいな人が来るのかもしれないです。マリオットもそうなんですけど、ビーチリゾートですけど、意外と結構家族とかよりも、家族なんですけど年齢が高い人多いんですよね。ちょっと面白いです。しかしこれずっと続くな。ナイトマーケットずいぶん歩き回ってたんですけれども、食べられる店とかが少なくてですね、結局ナイトマーケットを北上した終わったところにあるレストランに
入っちゃいました。このレストランコチっていうんですけど、1932年からあるみたいですね。本当なんかもう100年近くあるってことになりますけど、すごい古いですね。ちなみにあそこが、ナイトマーケットです。やっぱりあれですね、港町というか海に面してるからだと思うんですけど、すごくシーフード推しだったんで、イカのカレー炒めとエビのパッタイを頼んじゃいました。いただきます。うまっ、美味しいですね。意外と辛みが抑えてありますね。美味しい。ちょっと辛みが抑え気味で僕は嬉しいです。タイでカレー食うと結構辛すぎて死にそうになることがあるんで、これは全然そんな辛くないですね。ナイトマーケットを歩き回って思ったんですけど、すごくあれですね、すごいってことじゃないけど、やっぱちょっと目立ったのが中華系のお店とインド系のお店、結構目立ってました。やっぱり今すごく多く来るんでしょうね。確かにインド人の方、そこそこ見かけます。中国はよくわかるんですけどね、インドの人もかなりの人が来てるみたいですね。インドからタイって近いですからね。美味しい。パッタイはすごく美味しいですけど、バンコクで食べるのとあんま変わらないですね。これで150バーツで200バーツなんで、バンコクの都心部で食べるよりはちょっと安いですかね。1500、600円ぐらい。でもそんなに物価違わないですね。そう、やっぱインドと中国のお店が結構そこそこ出てて、特にインドの方がインド系のお店にいっぱい行ってましたね。やっぱインドの方ってあんまり味覚的に食の領域ではそんなにチャレンジングではないってよく言われていますけれども、あんまり他国の食品を食べない、それは宗教がいろいろあるからっていうのもありますけれども、そういう意味でやっぱりインド料理屋さん結構なきゃいけないんでしょうね。東南アジアに来てから5日目が経ちました。ビエンチャン、ラオスのビエンチャンからですね、この、バンコクの3時間南にある、ホアヒンですねまで来てます。で、明日は夜の7時50分から寝台列車に乗って、タイの最南部ハジャイっていうところまで行きます。英語だとハジャイじゃなくてハッテヤイって言うんですけど、ハッテヤイまで行きます。19時50分発で、向こうに朝の6時35分に着く形ですね。タイってこういう風に長くタイランド湾を挟むような形で、随分と、マレー半島をこう形作ってますけど、それをぐーっと一番下の方まで行くような感じです。夜7時50分まで時間がありますので、もうちょっとこのビーチリゾート楽しんでから明日はですね、タイの最南部、もうイスラム系の、エリアですね、そのハジャイまで行こうと思ってます。さらにそのちょっと下まで行くともうマレーシアです。完全にもうイスラムの文化の方に入ってきますね。というわけですいません、今日はありがとうございました。失礼します。